火星に川の跡があるって本当？火星って今はカラカラの砂だらけだけど、昔は水があったって知ってましたか？実は火星の地表には川が流れていたような跡がたくさんあるんです。クレーターの中に流れ込むような地形や蛇行した川のような地面のパターンも確認されている。これらはかつて液体の水があった証拠の一つ。つまり火星には昔本当に川が流れていたかもしれない。水があったならもしかして生命も。火星はただの赤い星じゃない。今も謎がどんどん発見されている場所なんです。次はどんな宇宙雑学を知りたい？コメントで教えてね。